ご機嫌クッキングのコーナーです。今日の先生をご紹介します。中華料理さくらの桜井先生です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今日作るのはこちらのお料理です。さあ、今週はこれ安かったのでと、まあ、特売に合わせるのもいいですよね。今日は温玉旨辛あんかけご飯を作ります。わー、おいしそう。ではお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、今日の特売はひき肉とニラでしたので、ひき肉とニラを使います。安い時ありますよね。はい、今ひき肉はもう油を引いてもらって、はい、しっかり結構炒めてあります、ね、でここで結構もうしっかり炒めちゃって大丈夫です、水分とか出てきますので、その水分も飛ばしちゃってください。本当にしっかりと炒めると、はい、そこにニンニクと生姜、おろしニンニク、で豆板醤で、ここで少し炒めてもらって香りを出してもう美味しそうな気がする。香りが中華の香りが大丈夫です。で、ただここに醤油、あと、はい、中国醤油ですね。中国醤油、これあればいいですかね。そうですね、できれば入れてもらった方が 色がちょっと黒っぽくなること、コクが加わりますので、できれば入れてほしいです。ここまではこうなんか麻婆豆腐が変わらないんです、取り方が。で、ここでしっかり炒めてあげることがポイントですね。うわ、本当に香りがすごいね。香ばしいこう醤油の香りと、ちょっとニンニクの香りも。ベースはね、ニンニク香りね。ここで中華スープ入れます。スープなければそうだな、お水で大丈夫です。食欲が湧いてくるな。そうなの、湧いていますので、そこに砂糖ちょっと多めです。多めですね、はい、ちょっと甘さを欲しいので、では旨味調味料です。あ、すみません、では、お酢、ちょっと味を引き締めるので、入れてます。で、もうこれ沸いてるので、ちょっとこれ弱めてもらって、これをとろみをつけます。水溶き片栗粉で、あまり強いとダマになってしまうので、入れてもらってから火を強くしてください。はい、入れる段階では少し弱くして、そうですね、弱くしてもらって、で入れた後、混ぜた後に少ししっかり残ってたら、美味しそうなあんだな。とろみがついてきましたね、はい、これ硬さも少し緩い方がご飯食べやすいので、はいはい、少し緩めにしてます。そしたらここにニラ1センチくらいの幅に切ってあります。あとごま油、香りで、辛いの好きな方はここでラー油入れても大丈夫です。なるほど。で、ニラはすぐ火が入りますので、混ぜてあればもうこれで入ってきますね。豆板醤で辛みはまあ入ってるんですよね。そうですね。で、タレは完成なので盛り付けます。ご飯にちょっと今日は色でサラダあるだろうな。いきます。おお、はいはい、いいな、いいよね、早く食べたいなと思って。済むよね。で、ちょっとここくぼませてもらって、そっか、ここにくぼみを、卵だもんね、温泉卵を乗せます。流れないで、あ、いいですよ、いいですよ。で、ちょっとレシピないんですけど、小ネギを少しかけて、はいはい、もうちょっと色で、はい、これで完成です。はい、完成しました。それでは材料です。はい、ご紹介しましょう。2人分です。豚ひき肉 150g、 ニラ2分の1は、おろしにんにく、おろし生姜小さじ1、炒める油は大さじ3です。ご飯2人分、温泉卵2個、水大さじ2、片栗粉大さじ1、中華スープ 350cc、 醤油大さじ2、中国醤油大さじ1、お好みでお酢大さじ2、お好みで砂糖大さじ2、旨味調味料大さじ2分の1、豆板醤ごま油小さじ1となっています。材料レシピはホームページまたテレリンクに載っています。今日のクッキングの内容は放送終了後、情報サイトテレイワヤでもご覧いただけます。このレシピというか分量覚えておいた方がいいかもしれませんね。ではいただきます。はい、卵を割っちゃおうかな。このね、最初に割っちゃうかどうしようかみたいな、はい、まず割らずに、あら、うわ、うま辛ですね。うん、これあの
お店にあって私大好きなんですね、実はね、はい、必ず頼む、うん、はい、そして卵割って、卵を割るとまたちょっとまろやかな甘みとコクが加わって、うん、でも考えたらそんなに高い値段で作るわけではないですよね、はい、そうですね、ちょっと調味料が多いんですけど、うんうん、ちょっとそれがあれば簡単にできますので、あとは熱い麺だったり、うん、あとは冷やし中華の麺かけてもらうと冷やしジャージャー麺だったり、はい、麺にも合いますので、ご飯だけじゃなくてお腹が空いてたらたまらないですね、本当に確かに麺にかけてもいいしね、はい、いろんな使い方ができると思いますので、うん、ぜひ覚えておくといいと思います、はい、さあでは明日です。明日はケーキですね。金曜日お菓子を作ります。ブルーベリーチーズケーキです。材料はクリームチーズ、生クリーム、そしてブルーベリーを用意してください。今日のご機嫌クッキングは桜井先生でした。先生ありがとうございました。はい、ありがとうございました、はい、ありがとうございました。美味しかったです。ありがとうございます。